条件は額面100万円、表面利率 0.5%、期間10年、物価は年 2% で上がり続けることとします。発行時元本は100万円、その年の利子は5000円です。5年後、物価が積み上がって元本は110万4000円に増えています。利子は5520円。そして満期10年後、元本は121万9000円になっています。利子は6095円。満期に戻ってくる元本121万9000円に10年間の利息の合計約5万6000円を足す合計約127万5000円です。重要なのは増えた27万5000円のうち21万9000円は元本の増加分ということです。利率が上がったわけではありません。利率がかかる相手の方が増えたんです。